ってまたこうだ。Obrigado, obrigado. OK, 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 OK. クアンタン長江の第1日目です。どうもこんにちは、シンガポールのシチです。現在午後3時、今から2泊3日でマレーシアのクアンタンにイカ釣りに行ってきます。うれっと、わー、やったー、来たー。こんにちは。ハロー。はいはい、ハロー、ハロー。はい。ナイス、見てて。本日の長江は、私以外に、日本人、シンガポール人、合わせて4人参加します。その中で、私の家が、シンガポールとマレーシアをつなぐ橋のある、ウトランドに一番近いので、最後のピックアップです。ではクアンタンに向けて出発です。ブキパンジャンにある私の家から、まずはシンガポールとマレーシアをつなぐ橋、ジョホールシンガポールコーズウェイに向かいます。いきなり超渋滞ですので、ここで今回行くクアンタンの場所をマップで確認しておきましょう。マレーシアのクアンタンはマレー半島の東海岸、だいたい首都クアラルンプールの東側という位置にあります。私はシンガポールから陸路でクアラルンプールには何度も行ったことがありますが、東海岸は初めてです。シンガポールからクアンタンまでのコースはこのようになっています。途中にあるロンピンで夕食を食べる予定です。かなりの長旅になりますね。何時にクアンタンのホテルに着けるのでしょうか。現在4時過ぎです。やっとシンガポールの税関を抜けました。シンガポールとマレーシアを結ぶ橋、コーズウェイ上です。ここまでまあまあの混み具合でしたね。私はいつもバスで陸路でのマレーシア入国をしており、実は車での入国は初めてです。いやー、時間がかかってもすごく快適ですね、車は。次はマレーシアの税関に入っていきます。4時50分くらいですね。とうとうマレーシアに入りました。私の家を出て約2時間経ちました。混んではいましたが、ありえない混み具合ではなかったですね。現在5時過ぎ、私の家からは2時間程度ですが、一番最初にピックアップされた方は3時間、もうすでに経っていますので、早速トイレ休憩と買い物です。場所はまだマレーシアに入ったばかりですがね。それではここから本当の長旅スタートです。今からこんなコースを走っていきます。私は東海岸は初めてなので、ジョホールバルからマレー半島
東海岸に向けて走るこの道を通るのは初めてです。最初はジョホルバルからクアラルンプールを結ぶ大きなハイウェイと同じような感じでしたが、途中からジャングルを切り開いた片道一車線の普通の道に近い感じですね。ずっとジャングルの風景が続くだけ。もう皆さんお休みです。ドライバーの方お疲れ様です。ジャングル地帯を抜けてやっと町に入りました。メルシンというマレー半島東側の海に接した町です。現在すでに夜7時過ぎです。地図上だとこの辺りでクアンタまでまだまだあります。次は夕食を食べる予定のロンピンに向かいます。またジャングル内の片道一車線道路をひたすら進んでいきます。建物も街灯も曲がる道すらないジャングル内に伸びる一本道です。結構暗くなってきました。そして皆さんお腹も空いてきています。とうとうロンピンに着きました。今回の目的地クアンタンはまだ先ですが、このロンピンも釣りで有名な場所ですね。そしてやっと夕食です。時間は夜8時です。ロンピンに来た釣り人がよく使うシーフードレストランということです。やっぱり結構混んでますね。地元客が多そうですが、昔は釣り人ばかりだったとのことです。そしてシンガポール人のダニーさんが特製ソースを作り始めました。ドライバーさん以外はタイガービールで乾杯です。お腹が空きすぎていたので何でも美味しいですね。確かに料理自体も美味しかったですよ。それでは現在夜9時過ぎ、クアンタに向かって出発です。ホテルには何時に着けるのでしょうか。ここからのコースはこんな感じです。そしてもう外は完全に真っ暗です。とうとう街に入ってきましたよ。クアンタにやっと着きました。クアンタンは結構大きな町のようですね。ここマレーシアパハン州の州都とのことです。そしてホテルに到着です。現在夜11時15分。最後のピックアップの私の家を出てから8時間以上かかってしまいましたね。私的には初めての車でのマレーシア移動、時間はかかりましたがとても快適でした。途中寝たりもしてましたからね。本当にドライバーさんには感謝です。ほぼ深夜12時、とうとう部屋に着けました。さすがに疲れましたね。明日の朝はホテル前に7時集合ですので、シャワーを浴びて即寝ます。おやすみなさい。おはようございます。良い天気です。部屋からは近くの綺麗なモスクが見えますね。それでは急いでホテル前の集合場所に行きましょう。釣り人の朝集合はみんな遅刻しないですからね。
私たちの部屋とは反対側は川に面しているようです。良い景色ですね。さすが皆さん、すでに準備万端のようです。まずは近所で朝ごはんです。いい雰囲気のお店ですね。入り口で買って中で食べるようです。皆さん、マシレマを買ってきました。それにしてもこのお店、とてもレトロな雰囲気ですごく良いです。こんなカフェ、普通にお茶をしに来たい場所ですね。朝からがっつり食べてお腹いっぱいです。それではボート乗り場に向かいましょう。お、着いたようです。すごい、いっぱいボートがありますね。では荷物を乗せていきましょう。各自の釣り具と飲み物等々。さすが皆さん、釣り具がいっぱいです。そして今回、私はダイワの前川さんからダイワ製タックルをお借りしますので、撮影機材のみです。前川さん、ありがとうございます。うわ、これは結構新しく綺麗なボートですね。すごっ。それでは準備万端、出発です。ワクワクしますね。釣り人にとって一番ワクワクドキドキのタイミングですね。川を下って海に向かいます。本日の目的地はイカ釣りがメインにできるポイントです。本当に綺麗な場所ですね。そしてホテルで見えた景色のあたりを通過していきます。ボートから見る景色もとても良いですよね。そして海が近づいてきました。